はい、こんにちは、レトスノーです。今回は不動産鑑定評価基準の5回目収益還元法について解説いたします。この部分ちょっと難しいんですね。なので、まあ、細かく理解をするというよりもキーワードを頭に入れていくといった感じで勉強する方がいいと思います。一応ちょっと細かくですね、できるだけ細かくは解説しようと思っております。で、まず収益還元法によって計算される価格、これを収益価格と言います。これは覚えておきましょう。収益還元法の収益ですね、まあ、これを使っているので、まあ、覚えやすいと思います。で、これについてはもうちょっと詳しく解説すると、対象不動産っていうのはこれから鑑定評価をしようと思っている不動産、この不動産が将来生み出すであろう期待される純収益の現在価値の総和、合計ですね、この合計によって計算される価格、これが収益価格です。で、まず純収益、ここをまず頭に入れてほしいんです。このキーワードですね、純収益っていうのは総収入から総支出を引いた額、これが純収益となります。総収入が例えば、100万円だったと仮定します。賃料の合計が100万円、そこから維持管理費が40万円かかったというのであれば、純収益っていうのはこれ差し引いて60万円ですね。総収益ではないっていうところを頭に入れておきましょう。総収益とか総収入ですね、ではなくて純収益なんだというところを覚えておいてください。純収益っていうのは支出する分っていうのは引いた額なんですよってことです。この点が注意点ですね。もう言葉覚えちゃってもらっていいです。純収益、これが一つキーワードです。で、続いて現在価値なんですけども、この現在価値も分かりづらいんですが、例えば年利 1%、 年間の利回りが 1% と仮定した場合、現在の100万円っていうのは1年後101万円になってますよね。これが同じ価値なんです。つまり将来101万円、1年後の101万円っていうのは現在の価格に戻すと100万円なんですね。これを割引くって言うんですよ。1年後の価格から割引く、現在価値に割引くと100万円なんです。1年後の101万円を現在価値に割引くと100万円になるんですね。つまり1年後の100万円、これを現在価値に割引くと99万円ぐらいになるという話なんです。これが現在価値なんですね。まあ、ちょっと難しいので分からなくても大丈夫です。ただ、現在価値っていうのは一つのキーワードなので、これ頭に入れておきましょう。で、この収益還元法についてなんですけれども、文化財など市場性を有しない不動産以外の全ての不動産に適用すべきとされています。文化財、例えば法隆寺とか金閣寺とかって、賃貸することってないじゃないですか。だから、まあ、こういった文化財などのような市場性を有しない不動産、つまり市場では出回らない不動産ですね、これについては適用しないけれども、それ以外は全て適用してくださいという話です。まあ、これ使ってくださいねって話ですね。例えば自分が住んでいる不動産であったとしても、それを賃貸することによって計算できますよね。また一般企業が使っている不動産、例えば工場だったりとか、あと店舗だったりとか、そういったものについても賃貸をすることによって計算できますよね。だから、まあ、そういったものも賃貸を想定して適用できるという話です。で、続いて、証券化対象不動産で収益価格を求める場合は DCF 法という方法を使ってくださいねっていうルールがあるんですね。で、まず証券化対象不動産っていうのは、例えば投資信託の対象となっているような不動産とか、まあ、そういったイメージで大丈夫です。この場合っていうのは DCF 法を使ってくださいねっていうふうになってるんですね。この収益還元法っていうのは大きく分けて2つあって、直接還元法っていう方法と DCF 法っていう2つの方法があるんですね。で、直接還元法っていうのは1年間の純収益を還元利回りによって還元して計算するんです。キーワードは純収益と還元利回り、これが出てきたら、直接還元法だと考えていただいて大丈夫です。例えば、1年間の年間収益が60万円だったと仮定します。これはいわゆる経費引いてます。経費引いて60万円手元に入ってくる。で、還元利回り、例えば 8%
とした場合、60万割る 8%、まあ、0.08 ですね、をすることによって750万円というふうに計算できるんですね。まあ、これが収益価格になってくるよっていう話です。まあ、具体的な計算についても分かんなくても大丈夫です。とりあえず直接還元法のキーワードは純収益と還元利回りですね。純収益はここでも書いてありますね。これと一緒です。続いて DCF4。これは連続する複数の期間に発生する純収益プラス復帰価格、これで計算するんですね。この復帰価格っていうのは売却価格です。つまり対象不動産を運用します、まあ、賃貸とか出して運用して、で最後に売却する、この売却価格まで含めた価格、これが DCF4 で計算された価格になってくるという話です。まあ、復帰価格っていうのは売却価格と考えていただいて大丈夫です。で、例えば年間収益が60万円だったと仮定します。年間収益で10年間運用すると仮定して、10年後に500万円で売却しますよとなった場合、この連続する複数の期間に発生する純収益っていうのは60万円かける10年間なんで600万円ですよね。ただこの厳密に言うと、この600万円っていうのはもうちょっと少なくなってくるんですよ。なぜかというと、ここでもお伝えした通り、1年後、2年後、3年後の収益、まあ、60万円ですよね。これ毎年60万円の収益があるっていう話なんだけども、例えば10年後の60万円って現在価値に割り引くともっと少なくなっちゃうわけなんですよ。もちろん9年後もそうだし、8年後もそうです。少なくなるわけですよね。だから合計しても600万円にはならないんですけれども、もう今回わかりやすいようにもう600万円にします。また復帰価格、これも10年後500万円で売ってるわけなので、売却してるわけなんで、それを現在価値に割り引くと500万円よりもちっちゃくなるんだけども、まあ、とりあえず分かりやすいように500万円にしてます。で、そうすると、これ計算したら1100万円。まあ、これが収益価格になってくるよと、まあ、いう話です。まあ、このように計算の仕方が違うっていう話なんですね。それによって、まあ、収益価格っていうのも変わってくるんですけども、まあ、こういった2つの方法があるんだ、計算方法があるんだということです。で、DCF4 については、キーワードは復帰価格ですね。もちろん純収益もキーワードです。これ一緒ですね。ここも一緒です。特に DCF4 は復帰価格というのがキーワードなんで、ここ頭に入れておいてください。まあ、内容的にはまあ非常に難しいと思います。まあ、細かく理解しようと思ったらわからないと思うので、この収益還元法についてはキーワードですね。まず収益価格、純収益、現在価値、割引、あと直接還元法っていうのは純収益と還元利回りがキーワード、 DCF4 は純収益と復帰価格がキーワードっていう風にもう覚えていただいても大丈夫です。まあ、覚えるとなってきたら何回か動画見ないと覚えられないと思いますんで、まあ、何回か期間を置いてですね、動画見ていただければと思います。今日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。